はい、お願いします。はーい。はい、館内の案内で必要ですか。はーい。どうぞ。はーい。すごいです。流氷。流氷。流氷博物館です。はい。これ入るの？ここでもこっちではい。これを着て、どれも大きさ一緒？はい。はい。マイナス20度の世界です。これビデオカメラ撮れるもん。おお、これはなかなか寒いぜ。あれ。よいしょ。ほう。流氷神社。おお、これは。なるほど。これほんまもんの流氷なのかな。すごいです。みんな凍ってます。うわ。ほう。こういう時ってさ、寒いね。これは白熊くんとアザラシくん。白熊くんだ。よし、写真撮ったのか、白熊くん。こりゃ寒いね。おお、すごいです。アザラシくんも、アザラシくんとこだろうか。すごいです。流氷です。ほんまもんじゃないんだな。すごいです。これみんなほんまもんだ。すごいね、これは。重さ当てクイズ。だね。これは曲げられるんです。シャボン玉コーナー。どうだな。シャボン玉がないやん。糸。これはなかなかのもんだぜ。すごいです。カニ。ほんまもんだね。これは鮭だ。鮭。これはサメ。なかなか面白いですね、これは。はい。なかなかのものです。面白いです。はい。以上かな。はい。以上ですね。はい。なかなか面白かったです。はい。
では帰ります。来ました。チケットはここで買います。はい。時間でも結構な人がいますね。ご苦労様です。こうか。ご苦労様です。こんな感じで1時間コースで、これは庁舎。監獄ができた理由を知っていますか？激動の時代に産声を上げた網走監獄、その始まりを話そう。明治の初期、鎖国を解き近代国家を目指す政府には切実な問題があった。北海道がロシア帝国の脅威にさらされていることである。明治政府はこの事態に対してある政策を打ち出した。それは屯田兵、職民、囚人による開拓を進め、北海道をロシア帝国の脅威から守るというものである。中央からぐるっと回る方に作っています。ですから